れてまいりました。今夜は赤い髪の毛を引き出すこの連日姿で入場であります。異様な興奮の愛知県体育館、9800人のお客さんがこのスーパースター東洋の神ザ・グレート歌舞伎を迎えます。さあ今赤い連日姿で銀塗り姿を見せました。ザ・グレート歌舞伎であります。ヌンチャクを披露いたします。注目してください。驚きの歓声が上がりました。素晴らしいヌンチャクの美容技。前回は鎧カブトを着てこの愛知県体育館のリング上でタイガー・ジェット・シンと激突。そして今夜は赤い連日姿でバリー・ウィンダムと初対決。またもや素晴らしいヌンチャクの妙技。すでに愛知県体育館はグレート歌舞伎に酔っております。初対決ザ・グレート歌舞伎対バリー・ウィンダム、30分一本勝負のこの特別試合の前に日本テレビから激励の花束が両選手に贈られました。全く堂々としたザ・グレート歌舞伎の入場、若いバリー・ウィンダムを飲んでおります。今羽織袴を脱ぎますザ・グレート歌舞伎、1981年1月10日テキサス・ダラスで生まれました。初来日テキサスの若き豪華に CA23 歳、バリー・ウィンダム。ザ・グレート歌舞伎東洋の神秘弁護士髪の毛を取って、そして般若の面のその下は果たしてどんな熊取りを施しているんでしょうか。五色のテープが乱れ飛んでおります。そしてあのドッキリ殺法を見せるか。髪の毛を前に振り乱して今般若の面を取りました。今日はどんな熊取りでしょうか。白い色が見えてまいりました。白と赤そして黒も見えます。まだドッキリは吐きません。バリー・ウィンダムがちょっと怖そうな表情をしました。全米マット界を恐怖のどん底に叩き込んだオリエンタルムードいっぱいのザ・グレート歌舞伎。カメラの方はアップで顔を捉えていますが、まだ熊取りは見えません。さあドッキリ殺法はいつ出すんでしょうか、いつ出すんでしょうか。今ゴングが鳴りました。今のところドッキリ殺法は見せません。山田さん、今のところまだドッキリ殺法は見せませんね。おっと今ですね、おっと見えた、見えました。緑色の霧が満員の愛知県体育館のお客さんの前に披露されました。今何回吐きましたか。3回ですね。ちょっとあの相手のですね、バリー・ウィンダム選手、若いだけにあのびっくりしたような表情ですね。武井さん、はい、今夜の特別試合は文字通り初対決ですね。そうですね、まあ、フロリダ地区ではですね、かつてあの歌舞伎がですね、このバリー・ウィンダムのお父さんブラック・ジャック・マリガンですね、はい、それと何度か交渉を展開したことがあるんですけども、この息子のバリーとは初めての対決ですね。そうですね、今年の2月初来日ザ・グレート歌舞伎、その時はこの愛知県体育館のあの地に植えたインドの猛虎タイガー・ジェット・シンとのものすごい一騎打ちを見せてくれました。今日はバリー・ウィンダムとの初対決であります。山田さん、まあ、よく歌舞伎の場合は言われるんですが、単なる苔落としで木を照らう格好だけではあのアメリカのマット界を渡るほど甘くはないですよね。そうなんですね、まあ、あのこういう風な格好をしますとね、はい、どうしてもあのショーマンシップが強すぎるという風に見られがちなんですけれども、ザ・グレート歌舞伎の場合はですね、大変にあの実力があるわけですね、はい、まあ、そういった実力に裏打ちされたショーマンシップなので、まあ、全米でももう大変な人気と実力を誇ってるわけですね。ザ・グレート歌舞伎のそのテクニックの中には空手、柔道技、こういったものがバックボーンになっています。まあ試合前ですね、バリー・ウィンダムにもちょっとインタビューをしたんですが、はい、まあ、あの戦ったことはないけれども、東洋の神秘とかあるいは東洋の恐怖というようなことで噂は大変聞いていると、非常にあのなんかドキドキするというふうな表現をしてましたね、はい、このバリー・ウィンダムはキャリアが6年目新鋭の23歳、現在はフロリダ地区のヘビー級のチャンピオンとして
高橋さん、今バリバリ売り出し中だそうですね。まあ、南部地区ではですね、まず少なくやっぱりトップスターですね。本当に将来が楽しみなバリエインナム。お聞きください、愛知県体育館は9800人、ものすごい歌舞伎コールになります。ロープに飛ばして、さあカウンターのチョップ攻撃。さすがに空手の技を持っているだけに破壊力があります。山田さん、バリエインダムは将来が有望されています。194センチ110キロ、体格的にもなかなかいいものがあるだけに、今日は大金星狙っているでしょうね。そうですね、大変若くてですね、はい、今まあ売り出し中のバリバリ、もう本当に今のバリエインダム怖いものなしといったような感じなんですが、さすがにこの東洋の怪物的なですね、怪しげな魅力を称えたグレート歌舞伎との対戦でちょっと戸惑ってるようですね。はい、でも全員は若さに物を言わせて飛ばしております。松永さん、からザ・グレート歌舞伎のセコンドにはですね、おザ・マジックドラゴンではないですか、ですね、がセコンドについてますね、はい、赤い鉄柱の後ろにはこのザ・グレート歌舞伎とタグチームを作りまして、全米はおろかカナダのマットまでサーキットしているザ・マジックドラゴンがセコンドに入っています。なかなか頼もしいセコンドが入っていますザ・グレート歌舞伎。それから山田さん、11月24日に世界一価値があるあの NWS 杯フリー級のタイトルがリック・フレアにハーリーレースから移動いたしましたが、あの試合は目の前でザ・グレート歌舞伎は見ていたようですね。そうなんですね、非常に興奮したというふうにね、語ってくれましたけれども、やはり自分の目の前で自分が狙っている世界の最高峰の王座の交代劇をやってのけると、これやはりレスラーとしては興奮するでしょうね。はい、そして12月12日月曜日、とうとう東京の蔵前国技館でニューエルダベレス界フリー級チャンピオンのリック・フレアに陸上のザ・グレート歌舞伎が挑戦することになりました。これは日本でこの世界王座が移動するかもしれない、ザ・グレート歌舞伎には頑張ってもらいたいですね。ああ、もう絶対のチャンスですからね、はい、なんとか日本でですね王座を奪ってほしいと思いますね。陸上は若いバリーウィンダーが飛ばしてまいりました。ザ・グレート歌舞伎の左の肩に集中攻撃を浴びせております。それにしましても山田さん、この歌舞伎コール、大変な歌舞伎の人気はもうまだ初来日から数えて3回目なんですけれども、もう大変なもんですね。そうですね、やはりこれだけの歌舞伎コールが起こるということは単なる見せかけの人気だけではないですね、はい、まあ、彼がこれまで日本のリングで見せたファイティングの内容ですね、これが大変にやっぱりこれだけの大勢のお客様にアピールしてるんだろうと思いますね。さてリング上ではまともやバリーウィンダムがずっとザ・グレート歌舞伎の左のお肩に集中攻撃を浴びせております。まあ、若いバリーウィンダムとしては跳躍力がありますし、ドロップキックをですねザ・グレート歌舞伎に見せたいですね。そうですね、しかし先ほどからちょっと若いウィンダムが自分のペースを掴んできましたね。はい、ザ・グレート歌舞伎が空手の極意になるということで、バリーウィンダムがザ・グレート歌舞伎の腕あるいは手、こういったところに集中攻撃を浴びせております。ザ・グレート歌舞伎の右手が震えてまいりました。熊取りを見ていますと、今日は白と緑と赤と黒、こういった色を主体にいたしましたザ・グレート歌舞伎の熊取りであります。若いバリーウィンダム膝を落としてまいりました。ザ・グレート歌舞伎ちょっと苦しい表情に変わってまいりました。リングの中央であります。ちょっとロープまでは距離があります。これがザ・グレート歌舞伎の普通の表情であります。あと膝を支点にいたしまして体重を加えてまいりました。バリーウィンダム非常にいい攻撃ですね。ハンマーロックというよりいわゆる俗に言う逆腕固めの形、はい、しかも固めた腕の上に自分の膝を当てて体重を乗せる、この辺りが非常にオーソドックスな攻撃ですけども、かなり歌舞伎にとっては苦痛になりますね。武井さん、はい、日本のプロレスは力道山がですね道を開いてくれて30年なんですけれども、このザ・グレート歌舞伎がアメリカのマットでも本当にトップレスラーに上がっている、なかなか頼もしいですね。まあ、これまではですね日本のレスラーというのはアメリカに行った場合ですねどうしてもやっぱり成功しないというジンクスがあったんですけどもね、はい、歌舞伎はやっぱりその歴史を大きく乗り換えましたね。そういった意味では山田さん高く評価されますね。そうですね、まあ、やはり日本でもアメリカでも大変な人気を得ているという、もう目の前の事実なので
全てを証明してくれてますね、はい、日本のプロレスファンに一つの大きな夢を与えてくれましたザ・グレート歌舞伎であります。しかしリング上では若いバリューインダムがずっと歌舞伎の左の腕に集中攻撃、ハンマーロックがほどける。しかし身長の差12センチを利して上からの攻撃、この12センチの身長の差というのは若いバリューインダムは山田さんなかなか有利に生かしてますね。そうですね、今あのアームロックにとっても上からこう押さえつけるような形になってますね、はい、非常にあの歌舞伎としては左腕苦しいと思います。立ち上がり初来日新鋭の23歳バリューインダムが飛ばしています。ザ・グレート歌舞伎がちょっと姿勢に回っています。しかし一発大逆転の技があるだけにザ・グレート歌舞伎この辺はまだ若干の余裕があります。対角線上に歌舞伎を飛ばした体当たり、倒れたのがザ・グレート歌舞伎であります。さあここで若いバリウィンダムがブレンバスターに持っていく体を浴びせる110キロのウエイトを浴びせました。さあ片目いった、しかしカウント2で歌舞伎が払いのけます。何を考えているんでしょうかね歌舞伎はね。うん、非常にね押されてますけれどもね。あーっとーこれです、カウンターのハイキック、歌舞伎蹴りが194センチのバリューインダムの喉元を捉えました。もう一発倒れた、そして歌舞伎がセカンドロッパーで上がる。ちょっと足が滑った、落ち着いている、落ち着いている、そのまま正面から聖剣突きだ。サードだ、カウンター入る。あの歌舞伎蹴り2連発から最後は正面から聖剣突きを見せました。なかなか最後はあっという間にですね大逆転を見せましたザ・グレート歌舞伎の技が評価されますね。そうですね、やはりあのあれだけ攻められていても、瞬発力と一発